足首もサスペンションであると当然当然、はい、だから可動域関節は何のためにあるかというと体の動きを限りなく、うん、滑らかに使えるように各関節があるわけで、できるだけ多くの関節を同時に少しずつひねったり使ったりする方が筋肉 の使う位置も分散するし、はい、ボール投げるのに手首だけではピッチャー投げないよね。よし、指差し確認だね。はい、ごめんなさい、すみません。はい、どうでした？山ちゃん中央でね。どうしてもそれ起きたくなるのね。なんかそれがないと最近眠れないんじゃないの？そんなことない。枕元にこう置いてる。うん、なんか睡眠導入剤みたいなの。やめてくれる。なんか俺寝ようと思ったらこれ難しいのはそのせいかな。してないです。はい。じゃあ今でクリックしますよ。はい、はい、知ってるよ。じゃあこっちからいきますね。はい。はい、じゃあいきます。じゃあ本番入ります。本番3。どうこんばんは。こんにちは。じゃいけんほい。違うだろう。ライトです。今日はですね、皆さんに、はい、2019年最後12月の、はい21日にですね、はい、神戸三宮のタイルカフェというところに、はい、たくさんの方来てくださって公開収録です。イエーイ。イエーイ。これは聞こえてますかね。当然、ぐるっと回しとかなあかんかもしれないですね、彼らね。はい、はい、なので今日たくさんの方にこう見守られながら、はい、ライドを撮影させてもらってます。どうぞよろしくお願いします、はい、ねえ、遠いところからも、そう数百メーターの近いところからも、ね、僕あれ どこのどなたかわからない人たち の、うん、あの参加希望の俺は忖度やと思ってたけどな。いや本当わからない。山ちゃん忖度がそんなあったん。何しろ中央区3人やで。すごいね、はい、いやいや俺が聞きたいもん。僕ねあのこれ中身は言わないけど、どんな貢ぎ物を受けたのか。ある基準でランダムに1回並び替えたんですよ、はい、皆さん名前全部リストして、はい、ある基準でランダムで並び替えて、はい、その上から15番までを1番から15番までの方が当選で、はいはい、後の方は、残念ながらなんでうちの息子は漏れたんやろね。エントリーしてくださったんですか。してない。あ、してない。そら落ちるわ。買わなかったら当たらない宝くじ。はい、はい、まあまあそんな、はい、あの皆さんに見守られながら、はい、ちょっといつもと違う空気感で僕も緊張しながら、はい、皆さんよろしくね。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ありがたい、もうありがたいことで初めてよね、ね、本当に、うんうん、まあ、あのでももっとね大きいところで、うん、いいんですかこれぐらいの。はい、今日もですね片山さんにオートバイライディングのテクニックを教えてもらいながら、はい、オートバイライフをテクニックなの。テクニック、今日テクニック機構を持って今日もまたこれ、片山隆文のオーラレジェンドを。そんなどこにも売ってない本をもうこれ見よがしに。あの売ってるけどね、まあ、あの一部のところでも売り切れてたりもやめなさい、はいはい、なので、一応ね、はい、でもねこれをあの全なんとかなんどこかの会の動画の時に、はい、この本がないと理解ができないじゃないかなってご心配されてる方もいらっしゃったみたいで、なくてもいいでしょ。そう、なくてもご理解いただけるように、うん、番組の方では、僕がなるべくですね僕が、いや基本的に山ちゃん勝手に捏造して質問してるもんね。この中の文章を、うん、適当に、はい、手に書いてさすがにそれは僕はできない。僕はそこまでのねあの文章力とかねはないんで。いやいやいや、はい、あの何をご謙遜。改めましてですねこれちょっと紹介しますね、はい、昭和30年に、はい、昭和60年に発行されました、はい、昭和30年ね。、はい、ちょっと難しいね。片山隆文オーラレジェンド、はいはい、これをベースにですね今日は質問していきたいんですけど、はい、あ僕ね今日は笑われるよ失敗したら。あそうね。お前そんなことも分かってないのかと聞かれあの思われそうな気もしますが、はい、今日はね、何ページって書いてあるんですか。いつもと違うね今日はね。付箋をつけ忘れた。付箋じゃなくてあのしおりをつけ忘れた、はい、すいませんつけたんです。あれごめんなさい、ちょっとこれやめます。はいはい、やめてください。はい、この中に書いてある、はい、ブレーキ、はい、リアのブレーキですね。あの足で踏むブレーキ、リアブレーキ、右足でね、はい、
このブレーキのところのステップあるじゃないですか、はい、で僕はいつも、うん、右側のステップのこの土踏まずのところをこう置いてですね、はい、でその前にブレーキのレバーがこう乗っかってる状態で、はい、必要な時にこうギュッギュッとギュッギュッとこう、はい、正しいですね。で正しいの？え、正しくない？あの教習所では、うん、僕に親切丁寧に教えてくださった教習所の先生にそう教わって僕は正しいじゃない。あ、正しいの？はい、この中ちゃうこと書いてたよ。え、本当に？はい、左手で踏めとか。いや左足で踏むとかね。そんな踏むとかね。それはないと思うけど。まあ、それはないにしても、うん、あのステップのところにはですね、はい、つま先にこう置いて必要な時だけ踏みましょうと。はい、こう足を乗せ替えてね、うん。一緒じゃない。え、そう。あ、そう、必要な時ね。でもその必要でない時は基本そこには乗せない。なぜなら、はい、ブレーキに誤った操作をしてしまう可能性があるから、うん、はい、ステップの上にこうずらして、はい、例えば山ちゃんがご飯食べてる時に、うんうん、ご飯食べてる時、はい、お茶飲む時に、お茶飲む時、はい、はい、お箸はどうする？置きますね。一緒じゃない？こう、はい、あ、必要ないから、はい、今お箸いらんから、はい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 、そうね、納得してる納得してる、うん、そうね、うん、あ、必要ないからどかすわけですね、はい、でどかすのは単に必要ないからじゃなくて、うん、そのステップ立ちって言うんだけども俗に、うん、ステップの上につま先近くの母球を、はい、指の付け根を置くことによって、うんうん、アキレス腱の可動域をしっかりと使える。ああ、そう、書いてた、書いてた、書いてた、書いてました、書いてました。よかった。俺そこで太もものって言ってしまった。大変だったな。足首もサスペンションであると。当然当然、はい、だから可動域、関節は何のためにあるかというと、体の動きを限りなく、うん、滑らかに使えるように、うんうん、各関節があるわけで、うんうんうん、できるだけ多くの関節を同時に少しずつひねったり使ったりする方が、筋肉の使う位置も分散するし、はい、ボール投げるのに手首だけではピッチャー投げないよね、はいはい、足も踏み込むじゃない、はいはい、全て一緒。お、そういう意味ではアキレス腱もちゃんとかかとも足首も使えるようにということで普段は置いときましょうと。お、うん、その時はこう真横にずらしてるイメージですか？踏むときはこう踏んでますよね。真横じゃなくて真後ろ、ま、あ、真後ろ、真後ろにこう、はい、真横だったらこうなるから。分かりづらいね、こうなる。そこないし、ステップがこう、それともこう。そうね、あ、ちょっとこう上がっていく感じで。上がってるね。あ、細かいね。いや、真似したことがないでしょ。ないのに聞くなよ。でもなんかその、アキレス腱ってその例えばこう特競走、はい、走る時もそうですけど、うん、よーい出た瞬間にアキレス腱がグッと上がってたら、うん、次パッとこう踏み込めるじゃないですか。そうなんや。そうか。ですよね。勉強になるな。いや、だからこう、こう 次にこう踏み込みやすいようにもしてあるんですか。そうだよね。あ、してある、はい、じゃあこうじゃないですね。そうします、これから。はい、僕ちょっとね今日ね どうしていいか自分でもよく分かってない。いつも2人だけで撮ってて、そうやね、ちょいじめがいあるわ。そう、ね、片山さんのあたりもちょっときついような気もするし。そう、できるだけちょっとオーバーアクションで受けないといけないから。そうね、そう、2人だけやったらね優しく対応してるけど、はい、まあね、今日まあこれで皆さん見てくださ、はい、見守ってくださりながらの1本目撮ってるじゃないですか、はい、でもう1本2人だけで撮るんですけど、はい、3人目来たらもっといじるからね。そう、次から次3本目からは皆さんからいただいた質問を片山さん答えてもらわなかったんですよ、はい、あ、怖で、その質問を出してくださった方にここに来ていただいて、はい、3人で進めていきますから、はい、皆さんね、タリングドじゃないですからね。明日は我が身ですからね。喜んでるね。嬉しいね。めちゃくちゃ。ちょっと嬉しいね。まあ、ということですね、はい、ステップはじゃあ必要の出ない時は基本その誤作動を防ぐためにも、うん、ちなみにステップ立ちとかをする人しない人がいると思うんだけども、うん、する人手を挙げてみて。お、ほとんど、いや、しない人もいてるね。しない人は、はい、はい、オフロード系の人はしない人が多い。うん、よく使うからね。僕ね、オフロードほど
オフロード乗った時ほどなんか間違って踏んでも、まあ、ガタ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 しとうからでしょうね。ああなるほど。それとブーツがね、ブーツが踏んでても踏んでるのかどうかそれは分かれへんみたいなね、はい、感覚、特に買ったばっかりのオフロードブーツってね、うん、全然曲がらないし、うん、あれ共感得てない、共感得てる得てる、みんなうんで自分 の、 あの頭の中でシミュレーションして、うん硬かったなっていうのを今思い出してたからすぐリアクションできなかったそうかそうか、あのもしかしたらですよ、今から皆さんはこれから出演する側に回らなければならないという緊張感からか、なんか目つきがちょっとこう怖く見える感じなんですよ。だ僕なんかお前いらんこと言うなよとか、なんかちょっとこう怖い目で見られてる感じするから余計萎縮してるのかもしれないですね。あ、山ちゃんが僕が今ね、あ、今日は萎縮してるの、ちょっと萎縮してる、なんか僕が僕らしくないことを自分が今一番よく分かってる感じがするあでも普通だよね、全然ですか、うん、ですか、はい、うん、全然大丈夫よ。そうですか、僕はちょっと今日はきつめにねオーバーアクションで言ってるけど、はいはいはい、もういつも通りに、もっとね優しい方がいたんですよね、いつも通りに戻しますね今から、はい、そんなことないよ山ちゃん、キツネも結構僕あの楽しいかもしれない好きなんやそっちもそっちも好きかもしれない俺嫌いやで、はい、ということでまたあの皆さんが陶芸に行かれた時にですね、はいはい、あのイカさんのステップの位置をちょっとこう変えてみながらですね、でいやなんでそこに興味があったんだっけ山ちゃんは、うん、あの子に変えてたからめっちゃウケたやん、普通はなんかそこにいやいややってみてこうだったとか、いや僕ね、でもすごい疑問があるとかここに書いてて、うんうん、僕もやってることはもしかしたら聞いてないのかも、はいはい、でここに書いてて、うん、僕がやってる方法とか、うん、教習して教わった方法と違うから、うんうん、あれこれってどういう意味っていうのを書いてません、ね、確かにね、あのこの本を出した先ほど、うん、あの昭和3年って言った、昭和60年そう、はい、昭和60年その当時にあの教習所で教えている教え方と、うん、そのステップ立ち片山が言う、ステップの使い方、はい、足首の使い方は全然違うじゃないかと、もうあの結構皆さんが、まあ、文句じゃないけどもどちらがいいの悪いのみたいな話がよくあった、うんうん、俺はどちらでもいいんですよといつも言うんだけども、使いやすいっていうふうに自分が身につけるためには、うん、両方やれるようにならないとどちらがいいかどうかわからないでしょと、うんうん、そうだよね、うんうんうん、コンソメスープと味噌汁とどっちの方が好きって言って、いやいやいやコンソメスープ飲んだことないっていう人には、うんうんうん、答えれないですもんね、答えれない、だから両方ともやるために一つの、うんうん、レースを見てみれば多くの人がこういうことをやってるよと、レーシングテクニックだから街の中でこれを絶対にやりなさいっていうんじゃなくて、ただ俺がどうやってや乗ってるのって言われたら、うんうん、俺はこうやって乗ってるんですよねというのを書いてるだけで、それはなぜかはあるんだけどね、だから山ちゃんが今までやってないんだったら一度やってみられてはどうでしょうか、うん、はい、あのロイヤリティは発生しませんから、はいはい、じゃあ僕明日ね久しぶりにちょっと休めそうなんですよ、うん、どこ行くの、あのどこまで行かないんですが、うちの猫がちょっと体調悪いから病院連れていかなあかんと言われてるんですけど、かみさんからね、うん、明日だからあんた時間空けといてやって言われてるんですけど、はい、まあ、その前後に久しぶりにちょっとバイク乗って、はい、奥さんが後ろに乗っけてあげたら、うん、いやまあそのこういう練習するときは一人で男って大体バイクを一人で乗りたいよね、うんうん、ね、はい、ほとんどね、はい、そうだよね、はい、なぜかあの二人乗りってものすごい運転しづらいもんね、うん、やっぱりちょっとそれとやっぱ気使うんやろ、ね、いやそれは気使うよね、うん、あの転んだ時のこと考えるよね、はい、やっぱしね、はい、絶対転ばないバイクっていうのはないから今のところ、うんうんうん、まあそういう意味では一人で行ってらっしゃい行ってて許します、行ってきていいですかあここで公開録音場であの一応許認可を取って、はい、あ家の大掃除もしなあ、ちゃんと声も入ってきましたね、お掃除もします、家のお掃除もしないな感じ、はい、猫病院についてもらうな感じ、それもそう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 、はい、頑張っていきたいと思います、はい、じゃあ今回はステップの、はい、踏み方について片山さんから教わりました、はい、次回は何を聞こうかな、またいろいろ皆さんの代わりにですね、僕から片山さんにいろんな質問を投げていきたいと思います、はい、引き続きお付き合いいただければ幸いです、はい、では次回のライドもお楽しみに、最後に片山さんとのじゃんけんで終わりたいと思います、せーのじゃん
あれじゃんけんちょっと え今週はさよならやらないの？あ、さよなら言ってからいきましょうか。だいぶと今日はね、はい、緊張してますね。じゃあ次回のライトもお楽しみに。ではさよならさよならじゃいけんほい。はーい、パーフェクトのパーでした。来週も良き1週間になりますように。ではさよなら。